おすすめの観光地を教えてください。おすすめは伊勢神宮が僕はいいと思います。ああ、そうなんですね。どんなところがいいと思いますか。伊勢神宮はまあ日本って感じでは、なんで。Hi guys, I'm MJ from Real Japan. And for today's video, we are gonna ask Japanese people what do they recommend for travelers to visit here in Japan. There's a lot of beautiful places here in Japan, like Hokkaido, Okinawa, Tokyo, Osaka, and more. But let's ask Japanese people on what do they recommend. では、おすすめの観光地を教えていただければなと思います。三重県の伊勢神宮。同じく伊勢神宮と下宮の方。どんなところがいいとかってありますか。伊勢神宮の方はお祓い町とかこうまあ店が並んどったりとかしてお土産もいっぱいあるし、三重県の食べ物とかも食べれるし、まあ下宮も一緒のような感じで、下宮はそんな参道とかないけど、まあちょっと関連しとるところやからおすすめはできます。うん、神秘的なおすすめの観光地を教えてください。私は、大阪のユニバーサルスタジオジャパンです。兵庫県の城崎温泉です。ユニバーサルはどうして？やっぱりアニメとコラボすることも多かったり、あとはスパイダーマンとかハリーポッターとか映像もすごく綺麗なんでいいなと思います。なんか好きなアトラクションみたいですか？やっぱりスパイダーマンも好きですし、 あと普通に絶叫とかハリドリとかも好きですね。城崎温泉も後押しつけるか、外湯巡りができたり、ご飯がとっても美味しいところです。好きなご飯とかってあるんですか？城崎温泉だったらカニとかカニです、ね、エビとか美味しいです。おすすめの観光地を教えてください。おすすめは伊勢神宮が僕はいいと思います。ああ、そうなんですね。どんなところがいいと思いますか？伊勢神宮はまあ日本って感じでは、なんで日本の魅力についてよく知れるかなってのと、あと自分の地元でして、はい、そうなんですね。そんなんでもっとより魅力が知ってるんで伝えれるんじゃないかな。おかげ横丁とかあるじゃないですか。あ、そうです。その辺とかなんかこうこのお土産とかいいよとかっていうのあります？おかげ横丁、知ってるか分かんないですけど、赤福っていうのが、おはぎみたいなのあるんですけど、甘さも甘くて日本が感じられるので、それぜひ食べてみてもらいたいな。日本のおすすめの観光地を教えてください。おすすめはまあ銭湯とか僕めっちゃ好きで、銭湯いいっすよね。いいですね。で最近行ってるのが、まあ、大阪天王寺とか結構朝から入れたりするんで。そうなんですね。はい、よく行ってますね。ちなみにこのどの名前とか、名前なんだっけな結構あるんで、そうゆっくり入りたいんやったら金沢に。金沢の金沢めちゃくちゃいいっすよ。結構はしごしましたね。ああ、銭湯はしご。中が結構変わってるというか、普通の銭湯じゃない感じです。ここがいいな、銭湯とかっていうのは。まあリフレッシュする時間ですね。サウナとか入ったり。うん、サウナ入ります。水風呂入って、サウナ水風呂で整う感じ。そうっすね。上がったらなんか飲むみたいな。まあ何か飲みますけど、ね、ビールも美味しそうですね。はい、牛乳とかやっぱ鉄板です。牛乳日本の観光地を教えてもらえますか。奈良市をおすすめします。いっぱい可愛い鹿動物がいますし、可愛いカフェもいっぱいあるんで、ぜひ来てください。ここおすすめのカフェみたいなのあります？前行ったハニー&モアっていう、めっちゃ店内もめっちゃ可愛くて、可愛いケーキめっちゃあるんで、すごい女の子におすすめです。私は京都がおすすめです。やっぱり日本ならではの古い街並みとかが残ってるし、その中にもおしゃれなカフェとかもいっぱいあるのでおすすめです。八坂神社のところはすごい大きいですし、インスタ映えするスポットがあるのでおすすめです。 Our channel is for foreigners who wants to come and visit Japan someday. So if you're not subscribed yet, please subscribe.